自分でも頭がおかしいと思う。たったこんなことで恋に落ちるなんて。佐賀正宗。なんで俺の名前知ってんの？一目惚れというのはものすごくいい加減な言葉だと思う。好きなんです。全然知らねえだろ。猫？一度見ただけでその人の何がわかるというんだ。お前、俺のこと好きって言ったろ。何がですか？じゃあ、さっき俺のベッドに潜り込んでいたのは何？ごめんなさい。そんなに謝らんでいいから。と思い続けての3年間俺のこと覚えてない？いいえ、その今日からお世話に。すごい。小野寺律と言います。少年誌、青年誌。ああ、いえ、自分はずっと文芸をやってまして。文芸？すいません、発売は7日後。7日後？店頭出しが？全てがゴタゴタする。すみません、半日だけください。今から北海道行ってきます。はい、無理だろ。やめてください。高尾さん、男だろうが女だろうがもう恋愛なんかしないって決めただろう。お前変わってないな。なんでお前がここにいる？リツ、好き好き。口そんなに固く閉じないで。どんな恋愛しても俺はお前が忘れられなかった。だからもう一度俺を好きって言わせてやるよ。覚悟しておけ。出会った時はこんなに好きになるなんて思わなかった。俺が付き合ったのはお前が初めてじゃないけれど、初恋はお前なんだよ。